ルンさんよ、ハーバンウェイ、ハイエーチャンネルハイです。ということで、今回なんですけども、さあ、偉人伝ね、開封していこうかなと思います。まずね、偉人伝って何ぞやって思った方いると思うんですけど、これもね、ダイソー商品ですね。100均、100円キーズで売ってる、まあ、カードゲームですよと。前にね、虫神器っていうね、ダイソーのカードゲームのパック開封をしたと思うんですけど、今回はね、新作だそうで、いや、めちゃくちゃね、面白そうだったんだよ。虫神器もね、未だにちゃんとやってるんですけど、まあ、偉人伝。これね、デッキ名がさ、すごくおもろくて、北条政子ビートとか、これ歴史のね、人物がいっぱい入ってるパックなんですけど、いや、俺ね、ほんと、ツイッターで検索してて、あ、もうツイッターじゃないね、X だね。X で検索してて、北条政子ビートって何って思って。あとは、なんか、チンギスハンワンショットとか、あとは、赤青ダヴィンチみたいな感じで、すごいね、デッキ名が面白くて、まあ、虫神器もね、結構面白かったから、ちょっと偉人伝もね、やってみたいなと思って、イラストもね、ギャザリングとかに似てて、まあ僕ね、普段デュエプレっていうね、実況をね、してるんですよ、デュエプレっていうゲームを。だからね、結構デュエマとか、まあ、ギャザとかね、知ってる人とかやったことある人は結構ね、ぶっ刺さるイラストがね、あると思いますし、かなりね、ゲーム性も面白いので、ぜひね、皆さんもお近くのダイソーで偉人伝買ってみてください。ということで、早速ね、開封の方に行きましょう。行くぞ！さあ、開封のね、準備が整ったので、まあ、一パックずつね、開封していこうかなと思います。ガンジンが来ましたね。イラストいいよな、これめちゃくちゃ。ガンジン、シャルル7世。これはね、もう申し訳ないけどわからん。ヒゲキリ。そして、ポプリ。ポプリってね、結構いろんな色の、これ緑と赤と青があるのかな、属性。これポプリは色全部にあるはず。マルティン・ルター。これレジェンドじゃない？ SR だわ！すまん。一パック目で当てたわ。確定なのにこれ。もう、もう SD 当たったわ。一パック目から。誰そして？マルティン・ルターって結構有名な人？おい、当たっちゃったって。おい、わかんないや、わかんない人出ちゃった。できればさ、織田信長とかさ、コロンブスとか出てくれよ。あ、安倍の生命は俺でもわかるぞ。フランツ・ペアもさ、これさ、ワンチャンバラ売りの可能性とかもあるかもしんないから、グリーンオーブ、これはめちゃくちゃ強い。これね、デュエマーしてる人ならわかると思うんだけど、これマナに置くとするじゃん。これ1マナじゃないんだよね。これ置くと2マナ分になるらしい。やばくない？これは実質フェアリーライフみたいなもん。確定フェアリーライフだから、これはね、確実に4投しますね。さあ、メアリー一世、カノー英徳、ヒゲキリ、魔除けの社。あ、チンギスさん。これですよ。チンギスハンワンショットですからね。これは R だね。やっぱ R だからもう SR 出ちゃってるわ。やばすぎる。一パック目で SR 出んのか。さあ、源の頼朝は知ってるわ。始皇帝、グスタフ二世、アドルフ。なんだろ、ポプリ。あ、出た！北条政子！北条政子ビートですからね。いや、北条政子ビートって何って感じなんだけど。未だにね、ルールは覚えてないからさ、まだ。虫神器は覚えたんだけど、さ、ミケランジェロ、ヨハン・セバスティアン・バッハ、万葉集、バレット、ブルーオーブ来たね。これブルーオーブはマジで、これオーブ系はマジで4頭ずつ。全部の色4枚ずつ欲しいから、まあ、全然いい。源流帝、ミュンツァー、カンテラもね、これ強いんですよね。で、これ、ビスマルク。こいつなんかね、2ターンキルみたいなことできるらしいよ。フランシスコ・ザビエルだ！ザビエルはわかるよ、さすがに。後悔、アタッカーになった時に、自分の山札の上から1枚をガーディアンにして、戦場に置く。読んでもわかりません。まだルールがわかってないんでね。さあ、源の頼朝。始皇帝。あ、これね、闘技場はなんか強いって聞いたな。俺が今作ってる、モナリザじゃなくてなんだっけ？毎回忘れるわ。なんかね、入るんだよ。俺が作ってるデッキに。アイスソード、リバイバルも強いです、これ。リバイバルも入る。いや、結構やっぱ箱買うと揃うね。おのの、ヨシフル。わかんない。おののイモコしかわかんねえわ。大上の、ヒロモト。武者の、クラ。魔除けの、ヤシロ。あ、千の利休来たね、千の利休。これ、一マナにしては強いんだよね、能力。多分強いと思うぞ、こいつ。ルールわかってないけど、書いてあることは強いのよ。千の利休。で、ドナロって、これはね、エマージェシン台風です。デュエマで言う。だからね、強いと思う。マリー・アントワネット。破壊された時に戦場のガーディアンすべてを寝かせる。まあ、DNA スパークみたいなもんだな。カンテラ。そして、アイスソード、チャンピオン。
自分、なんか強そう。自分の戦場の偉人を1体選択して発動できる。その偉人は、このターンの間、偉人にブロックされないように。でも4マナで、4マナキャンディードロップって考えると弱えか。いや、わかんねえけど、ゲーム性があれだから。オリバー・クロムウェル。あ、清少納言さんが美少女になっておられるね。6マナ3000、ヴァンガード。アシア・ドーマン。ファイナルアタック。これね、ボルバルザークなんだよね。次のエンドフェーズが開始した時にゲームに敗北すると、自分の戦場のイマジンを全て起こして追加バトルする。これ、オニマルヘッドです。で、千の利休。親の顔より見た千の利休。で、次。ジョージ・アームストロング・カスター。長いな。ハンス・ファンフォルセン。ファンフォルセン聞いたことあるな。で、ウォーターポット・ウッドスタッフ・行基。初めて見たこれ。行基さん。聞いたことはあるな。いや、嘘かもしれん。聞いたこともないかもしれん。あんまりね、歴史得意じゃなかったんよ、俺。ベートーベン。空海とかベートーベンとかはね、さすがにわかるけどさ、ストーム。これも確か強い。あ、孔子。孔子はさすがに俺でもわかるわ。もうすごい、澄ましてるもん。これ見て、この鋭い眼光をね。もう少し、ってかもう、SR がね、出ちゃったから、オリバー、ワンチャン、一箱に2枚箱とかないのかな、これ。吉田健康、大友のやかもち、誰ですかっていう。すまんがわからんな。でもこれさ、歴史の勉強にもなるからいいんじゃない？ミュンツァー。ミュンツァーは、パワー5000以上の偉人にブロックされないを得るっても歴史のテストで書きましょう。巨大古墳。羅針盤。あ、ガイウス・ユリウス・カサエル。これはほんまにわからん。本当にわからんよ、これに関しては。で、ガンジン。で、幻想。そして、カモの長命。なんとか長命は聞いたことあるね。で、ストーム・エイジング。アイジング、なんかナチュラルトラップみたいな映画あれですけども。あ、ジャンヌ・ダルク、めちゃくちゃ可愛くない？超可愛いよ、ジャンヌ。俺、ジャンヌデッキ作ろうかな。シャルル7世、武者のクラめっちゃ当たるわ。ウッドスタッフ、あー、この人もめっちゃ当たるわ。できれば、オーブ系がいっぱい欲しい。正直。ナオエの金継ぐ、藤原の道長、ウォーターポット、吉田健康、で、ガイウス、ユリウス、カサエル。どんだけ出んねん。オーブ系が欲しいね、オーブが。あ、でも初めて見た、このカードは。藤原の住友。これさ、坂本龍馬とかさ、出ないのかな？夜明けワンショットみたいなさ、日本の夜明けワンショットみたいなデッキタイプがあると、あ、ザビエル。親の顔より見ましたね、ザビエルが。あ、残り2パックだ。まじ、1パック目から SR 出ることあるんだな。衛星で、なんとか、ポプリ。あれ、ポプリってなんか、この人だけだったんだっけかな？なんかあった気がするけど。最後の一パックですね。で、ジャンヌ、かわいい。で、始皇帝、グスタフ2世、アドルフ、ポプリ、SR2 枚箱じゃん。これ SR2 枚箱じゃん。コロンブス出たぞ。SR2 枚箱だ。そんなことあるんだ。1枚じゃないんだ。待って、俺、紙引きしたぞ。だってほら見て。2枚なのかな？一箱。そう、知ってる人教えてくんない？知らねえか、絶対でも。見て、コロンブスとマルティン・ルターが当たったわ。これめちゃくちゃ嬉しいぞ。コロンブスコントロールっていうデッキがあった気がする。わかんねえけど。ダブルプレッシャー。2体以上からでなければブロックされない。偉人からブロックされない。後悔。アタッカーの時に偉人召喚権をプラス1にすると。わからないね。正直わからんくないか？で、マルティン・ルター。相手は魔法を使用し、使用に際し、魔力ゾーンのカードを墓地に置くことができない。相手のターンの間、パワー、どれくらい強いの？なんか、外役デッキに使えそうだけどね。はい、ということで、開封結果は、まあ、このようになりましたよと。まあ、SR まさかの2枚が出るということで、しかも結構、オーブ系とかも当たってたから、割とね、やっぱ1箱買うとだいぶ揃うね。しかもやっぱ100円だからさ、一箱買ってもね、2000円なんだよね。実質ただ。